はい、どうも、アガムシせよ、アガムシマジマジでーす、はい、ありがとうございます、はい、今回こちらですよ、ね、ひき肉のトリコ、ひき肉のトリコ渋谷店ということで、大橋のみたいな、あ、なるほど、渋谷区宇田川町ということですね、はい、無限大からも近い、場所にありますが、渋谷駅から徒歩7分、うん、こちらですね、ハンバーグのお店です。ラーメンではない、ラーメンではございません。完全に、たまにある、たまにあるやつ、はい、本店が、名古屋ですね、うん、で渋谷区2号店なんですが、うん、ここにジローという、ね、ノッキングマスターノッキングがあるんですよ。ノッキングマスタージロー、ノッキングマスタージローはちょっとね勉強不足でした。本当ですか、あの島ブーのトリコの話ですけど、そっけ、だからなのか、どうなんすかね、そうなのか、どうすかね、なるほどね、それもあるのかな、究極のハンバーグ定食とまぶし定食、うん、これが、まずメイン、はいはい、そこにトッピングを足していくことになります、うん、はい、でトッピングはこちらです、ね、デミグラス、ネギ、おろしポン酢、アボカドチーズ、チーズフォンデュ、うん、あ、ネギ塩レモンですね、うん、で、うん、こちらのジローというのを、あ、これはジローというトッピング、そうなんです、こうなります、あ、もやしだ、もやしですね、もうお肉が隠れちゃってますが、野菜とかのコールもできますよ、うん、ね、で野菜の下にハンバーグありますから、今回ダブルハンバーグにしてますんで、うん、右上にこういった形で、ね、あの、コンプのやつの中にはハンバーグがあって、1個入ってます。なるほど。で、ちょっとダブルハンバーグ、うん、のように見せるために、このように重ねておりますが、うん、マシマシですね、はい、ということで。何やってんすかね。で、これが後ほどね、効いてくるんですよ。うん、はい、効いてくるんですか、効いてきます、はい。卵1個無料でゲットできますんで、うん、ぜひもらってください。さあ、食べていきます。一食です。の前にもお味噌汁からね、定食ですから、ね、定食がついてくるんですよね。どんなお味噌汁かっつうと、まあこうやってね、赤だしですかね、揚げとネギ、これがね、うん、まあお味噌情報がありましたんで、はい、まず飲んでみると非乳化系ということで、ね、うん、まあでしょうね、それはございませんでしたが、うん、こちら信州味噌と八丁味噌、合わせ味噌らしいですね、うん、辛めは控えめなんですけども、まあ、バランスタイプのお味噌汁ではないかと。お味噌汁にバランス、まあ、バランスタイプです、まあ、はい、しょっぱすぎるということで、で一旦ねこの上部にありますバターとニンニク、あ、またバターですよ、ね、ニンニクをちょっと一旦どかします、はいはい、そして油野菜、まあでもそうなりますよね、そうなんですよね、油は結構少なめ、まあ、ギリギリの大きさで背脂が乗ってるって感じで、鮭野菜をかなりあのこってりと演出してるかなというのがあります。なんかラーメンが出てくると錯覚しちゃうんじゃないですか？これ食べると。いやいや、そんなことないですよ。そんなことないですよ。下からね、ちゃんと。いつもの食べ方だから。最初だとね、こうやってハンバーグからいきますが、でかかったんで。2度目のチャレンジ。肉肉しい、すげえ肉肉、まあ、ちょっとね、これを見てほしい、じっくり、はいはい、ね、断面なんですけど、うん、持ってきますね、よいしょ、ご覧ください、うわー、すごい、どんどん出てきますよ、肉汁が、これすごいです、ね、これなんすよね、ジューシーすぎますね、だからこのご飯の上でやって、そうなんすよ、染み込ませると、お皿にこう、ちょっとこれをね、逃したくなかったんですね、なるほどね、はい、で、こんなにね、うん、ダムが決壊するならば、うん、お野菜とのお食事的なバランスはかなりいいと思います、うん、はい、はい、はい、さあそこでバターバーグですよ、ね、これもトーストに塗るように塗るように逃しません、うん、ね、これジロートッピングにしないとついてこないようです、はい、で通常の方にはハンバーグだけが乗ってくるみたいですね、うん、はい、さあそしてこれも一旦溶かしまして、これです、さあこれが、うん、6つのですね味変調味料がいっぱいあるんですね、ニンニクかけらわさび、うん、サンラージャン、うん、岩塩ブラックオニオンソースの青唐辛子味噌、うん、でまあ、白菜のお漬けもあるんですけど、これは、まあ、あの冷やしてあるんで、申告してくださいということですね、はい、で私がまず選んだのはこのブラックオニオンソースですか、煮詰めたオニオンと甘しょっぱい漬け、これめっちゃうまい、うん、これ何回か登場させます僕、もうなんかスタンダードなソースって感じですね、でも、あ、まあね、この中ではまあね、まあニンニクとかもあるけどデフォニンニクはこちらのもののみですよ、これをかけてくると間違いなくそうですね、はい、辛くない、二郎系がちょっと辛すぎるのかなという、まあ、マイルドニンニクでしたが、さあここでまたじっくり見るコーナーですよ、うん、ね、うん、いや割っていきます、ダブルハンガーブの2個目の方ですね、うん、よっ、おい、おい、やっぱりここであるとね肉汁感がちょっともう、うん、見えなくなってしまいますが、ここにまた、はい、ニンニクのかけらを乗せていくんですね、これがフライドガーリックなんですけども、はいはい、まあ、デフォニンニクとの違うやっぱりカリカリ感でしょうね、うん、食感がすごい
いいなというのがありました。そして注目なのが返しって、返しなんかねドロッとしてるんですよ、はあ、すごい返しなんですかと思いますよね、うん、僕ソースかと思ったんですよ。だけどこれしっかり醤油なんです。これはい、しょっぱレベル 3.5 ということで、醤油なんじゃないですか。まあ、たまり醤油の可能性はありますね、うん、はい、醤油ですね、うん、はい、醤油で 3.5 の醤油です、うん、はい、まあ、肉の味が引き立つよということで、うん、あ、お野菜とかけても美味しかったね、はいはいはい、あ、そしてまたねブラックオニオンソースをこれにかけていきますが、ね、美味しいですけども、これにですね、うん、序盤に滝になった肉汁、はいはい、ご飯にめっちゃかけられたことによって、うん、肉汁飯、はいはいはい、これやばかったっすね。うまいですね絶対、はい、恥ずかしがらずに乗っけちゃって OK です、うん、はい、そして岡崎大飯の生卵卵黄をごとごといきます、うん、ね、岡崎大飯っていうのはもう鶏のブランド名らしいですけど、うん、ね、なんかお高鑑定団とか言ってそうな名前ですけどね、岡崎大飯、大飯これが故障か、うん、卵の名前ですね、はい、鶏の名前ですね。最後岩塩をねかけてプレーンに締めます、はいはい、ね、うん、ということでだったんです。なるほど、はい、という感じですね。いい感じでございます。二郎、ね、二郎です、はい、ご飯はおかわり自由。あ、これはもう無限ですね。でマシマシレベルハンバーグ力 99.9 ということで、うん、まあ、85.1、 野菜量がちょっと 83.5 になりましたが ね、はい、名古屋でもものすごい行列だったし、名古屋でも、うん、渋谷でもできた時は、うん、さっき階段を降りていくところになってるんだけど、はいはい、4時間待ったこともあるし、そんぐらいの超人気店なんでぜひ行ってみてください。なるほど。あとレア、はい、レアなレアですね、レアなうずら背負画面が、あともう終わってしまったけど、それでにゃんこエサタイムということですかね、はいはい、まあ、だからこの二郎、うん、ですけども、まあ、知ったきっかけになったのが、うん、ようチャンネルで、ね、先に二郎トッピングがあったんだよね、うん、これは行くしかねえというか、まあ、行ってみてくださいという、うん、お知らせがございましたので、はい、あとね、うん、ダブルハンバーグにして、うん、アボカドが乗ったやつもめっちゃ美味しそうだったんですよ ね、 ね、そんなんね。で、卵の使い方を、うん、まあ、溶き卵にしてもいいし、うん、まあ、卵かけご飯にしてもいいみたいな。ダイレクトで食うのが一番変な感じですね。私がちょっと変な食い方を、独特な食い方してしまったんで、あなただけのですね、はい、ひき肉のトリコをちょっと作ってください、はいはい、ね、ということで今回も3連続の渋谷区からでした、ね、3連続でございました、はい、大変ごちそうさまでした。あざす。Thank you.